続きましてエントリーナンバー32番九州デザイナー学院隅田さんの作品です。カラフルな背景とソレノイドで作品や作成した方々の様々な個性、ソレノイドの可能性を表現しましたとのことです。はい、なるほど。カラフルな、たくさんいろんなソレノイドが、マスの中に入って、全面それで覆われてるという感じですね。この帽子もなんか四角の中に入れても良かったのかな。レイヤー上に重なっちゃってますけど。こんな感じかな。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。